徐々に左側に参ります。はい、ありがとうございます。隣にもお願いいたします。ありがとうございます。皆様、小柳徹子でございます。どうも今日はお忙しいところありがとうございました。これは私の本当のお話で、私が小学1年生ぐらいの時の話を自分で書いたものなんですけど、その時本が一応ベストセラーになりまして、たくさんの映画のご要望がございました。それからテレビドラマですとか舞台とかミュージカルとかいろんなものあったんですけど、私いろいろ考えてみて、皆さんが読んでくださった皆さんの中にこう描かれた独特のトットちゃんが皆さんの中でできてる方がいいと思ったので全部お断りしました。それで42年経ったんですけど、今頃になりましてですね、いろいろ考えて、もしかしたらやっぱりこれは映画にしておいた方がいいんじゃないかと思いましたし、またちょっときな臭くなってるところもあったりしたもんですから、やっぱり映画に作っておいていただいて、できればと思っていったところに、監督からこのアニメのでやったらどうだというご要望がございまして、でそれをちょっと見せていただきました。そしたら本当に丁寧に書かれていたものですから、じゃあお願いしますと、その時お願いして、それでそれから随分かかったんですけど、6年ぐらいでしたかね、かかったんです。企画書をお見せしてから7年経ってます。7年、すごい時間経って、それでやっと出来上がったものだ、見せていただいて、本当に泣いたんですけど、私はいろんなことが思い出されただけでなしに、当時の世の中とか当時のこのトットちゃんの学校とか、そういうものが本当に自分が行ってた時のことのように書かれていて、お友達も本当に当時の友達のようでした。そんなこんなで、本当に終わった時には涙がちょっと出たんですけど、ぜひ皆様にこれからも窓際のトットちゃんをお読みになった方も読まない方も映画を見ていただけたら嬉しいなというふうに思っております。で、他の共演者の皆さんも素晴らしいので、なんといっても監督が本当にもうさっき7年とおっしゃいました、7年かけて作ってくださったものですので、それは並大抵の大変なことではなかったと思います。一つの作品7年もかけてっていうのは本当に心からお礼申し上げます。ありがとうございます。